光秀が霊石を？よほど追い詰められたか。霊石に目がくらむはお互い様というわけか。
これほどの霊石を利光殿は一体どこから。
やかしになって殺し合うだと、まことに殿の指示なのか。
しよう。ガリルヤテシコスデシコイオエマウスログオ。いかん、光秀様の身が。よう、秀之治。いつもながら見事だな。さあ、光秀を倒しに行くぞ。あ、どうした、なんだよその顔。お前汚い真似を。光秀様を頼む。おい、本当に行くのか。我らを口封じのため抹殺する、それがお主らの筋書きであろう。すでに滅びを覚悟した身、今さらお主と争う気はない。信長様の命を奪ったのは重き大義を果たすため、世は調和の上に成り立つ。乱れては万物が滅びよう。奪った主君の命も、そして共に滅びゆく我が命も、所詮は調和のうちに収まる人影だ。口惜しきは闇に潜みし邪悪の目。お主の意に任せよう。お主、藤吉郎とは異なる道を行くか。まずは逃げるが勝ちかもね。三河の家康殿を頼りましょう。何遠慮してんの、行くわよ一緒に。